じめまして、マイティ山蔵です。今回は中古で買ったフィットのエアコンフィルターを交換していきます。型式は DBA-GE6 で2代目にあたります。選んだのはデンソーのクリーンエアフィルター DCC3008。Amazon で2000円切るぐらいで買いました。高除塵、脱臭、抗ウイルス、抗菌、防カビ、風量が安定するそうです。簡単な取り付け交換方法も記載されています。それでは早速やっていきます。グローブボックスを当てていきます。左右にあるコマをずらして外していきます。こことここです。内側に倒す感じで外していきます。こっちも倒していきます。軽い力で外れます。両手でやれば一瞬ですね。ここまで来ればもう一息。白いプラの留め具を外していきます。以前のフィルターが見えてきましたね。汚れが気になる方は手袋つけた方がいいですよ。今までの汚れの分なのかわからないですけど、なんか重いですね。はい、汚いですね。しっかりフィルターの役目を果たしてますね。虫さんもいらっしゃいます。これが新しいフィルター。取り付ける向きに気をつけてください。エアフローが下向き矢印出ているので、この向きで取り付けていきます。さっきのフィルターより軽くてヘニャヘニャしてます。あんまりセットされた感ないけど、このまま取り付けていきます。先ほどの留め具をはめていきます。片手でつけるのは難しいですね。やるときは両手でパチッと取り付けちゃってください。2秒もかからずにできますよ。これちゃんとついてるか確認して、はい、終わり。あとは逆の手順で戻していきます。簡単でしたね。お疲れ様でした。フィルター買うときは自分の車に適合しているか注意してくださいね。ご視聴ありがとうございました。